東京の大動脈隅田川沿いにあり、下町情緒を色濃く残す墨田区。ここにある絵師の名を冠した通りがあります。葛飾北斎です。墨田区は世界に知られる浮世絵師葛飾北斎の生誕地なのです。北斎といえば富岳36景、神奈川沖波浦、グレートウェーブの名で親しまれている世界で最も有名な絵の一つ。北斎はおよそ3万点の絵を残したとも言われ、文字通り森羅万象を描き尽くした天才絵師です。北斎通りを進むと見えてくるのは銀色に輝く不思議な形の建物、墨田北斎美術館です。2016年に地元生まれの北斎の魅力を地域へ、そして世界へ発信することを目的として誕生しました。設計したのは世界的な建築家妹島和世さんです。壁面が垂直じゃなくてちょっと倒れたりちょっと空向いたりで、そうするとあれはアルミの少し鏡面の効果がある材料を使ってるんですけど、下向いてると結局下が映る。だからちょっと離れればですね、こう正当絵じゃなくて下のものと上のものがこうミックスされたような風景が出来上がるから、北斎の一つの大きな特徴として、本当だったらこう見えないようなこういうのとこういうのが一緒にバーンとね、富士山と船が大きくなんか違うパースがこうボンとこうスーパーインポーズされた絵が作られてると。館の設計にあたり、北斎の作品そのものが妹島さんのインスピレーションの一つとなっています。波は見上げるような角度で、船は見下ろすように、そして富士山は真正面から、さまざまな角度からの光景を一つにまとめ上げた北斎の絵の特徴を妹島さんは建物に取り込もうとしたのです。今の隅田とそれが映ったものっていうのがまた微妙にこうずれてるような、そういうような効果をねやりたいなと思ったところがありますね。大きく開かれたスリットから美術館に入っていきます。エレベーターで4階へ、さらに奥へと進むと常設展示室です。楽しみながら北斎への理解を深めることができる空間です。こちらは北斎のアトリエ再現模型。数え90歳の長寿を誇った北斎の晩年の暮らしが再現されています。傍らで見守るのは娘のお栄。北斎は生前も有名であったにもかかわらず、身の回りのことには一切無頓着。終生貧しい暮らしを送りながらひたすら絵を描くことに打ち込みました。初期から晩年まで代表作がずらりと並びます。シンプルな構図と少ない色数で富士山の雄大さをシンボリックに表してみせた傑作版画、通称レッド富士。実は常設展示室の作品は皆実物大の高精細レプリカ。浮世絵版画は光や湿度で劣化しやすいため、高度な印刷技術で本物と見分けがつかないほどの色彩や質感を再現しました。世界に知られる絵手本北斎漫画。人物や動物、自然や建築、妖怪などあらゆるものが
生き生きと描き出されています。19世紀後半にこの本が西洋に渡った時、人々はその優れたデッサン力に驚嘆。多くの芸術家に影響を与えました。展示室に設置されたタッチパネルは英語、中国語など4カ国語対応。普段は中を見ることのできない絵手本をデジタルでめくって鑑賞することができます。さまざまな絵手本を手がけた北斎芸術を深く知ることができるのです。美術館は北斎とその弟子たちの作品を収集しています。その数およそ1900点。中でも自慢の一品がこちら。北斎の肉筆画で最長とされる全長7メートルを超す絵巻。壮年期の傑作、隅田川両岸景色図鑑です。両国橋から隅田川を遡りながら景色が展開。北斎は自ら親しんだ場所を愛おしむように丁寧に描き出しています。この作品は100年余り行方不明でしたが、ゆかりの地に里帰りしたのです。最後に描かれるのは吉原遊郭。美しい遊女たちとの遊興のひとときです。版画の白尾はこちら。荒れる川に立ち向かうような漁師の姿。使われているのは藍一色なのに、巧みなぼかしによって立体感が見事に表されています。世界的な北斎収集家ピーター・モースのコレクションの一つで、保存状態が極めて良いことで知られています。朱画記小記図、数え87歳の名品。厄除けの神とされる正気。いかにも病を払ってくれそうな迫力は、晩年まで北斎の想像力が衰えなかった証です。この美術館では年に4回ほど北斎や弟子たちのオリジナル作品を中心に企画展を開催しています。北斎にまつわるさまざまなテーマを設定し、北斎の魅力を多角的に紹介することに努めています。最後にこの美術館の象徴的な作品を紹介しましょう。スサノオノミコト薬人退治の図。数え86歳の北斎が地元の神社に奉納した大作です。強大な力を持つ神スサノオが疫病神たちを平服させ、二度と病を起こさないよう証文を取る場面が極彩色で描き出されています。実はこの作品はおよそ100年前の大震災で焼失し、モノクロ写真のみが残されていました。それを最新のデジタル解析と蓄積された北斎研究などを駆使し、2年の歳月をかけ推定復元したもの。よみがえったのは疫病や災害に繰り返し見舞われた江戸の人々の平和への祈りに応えるかのような北斎の力のこもった筆遣いでした。それは今なお病や戦争から逃れることのできない現代にも訴えかける作品でもあります。時代を超え人々に力強いメッセージを送り続ける北斎。その芸術にいつでも触れることができるのがすみだ北斎美術館です。